魚親子丼とハマチよ。600。唐揚げ焼こうかな。はい。じゃあペレ出るようになって届いてみたら。そして片付けたらいいね。
ぽがこんだけあったり。有名なまあまあまだやな。これちょっとドリップしてみようかな。お願いします。おお、いいね。うまっ。うまいね。めっちゃうまいね。ね。真っ暗な料理。あ、ここで結局ポチった後に市町村から届くんです書類が。これにこれは調理用にしおもろい。やってないんですよ。もうね。大体ひっくり返そう。年末年始とかもダメや。乗り入れた方がいい。便利。どんだけ空気入れていいか3時25分ぐらいやなこれパンパン入れとんの。これお前両面見えるけんやなソースがある。スプーンかなでこのペリットによってはまた違うらしい巻きでしたらケトルの水が5分でまあ結構これ窓は開かないんですよね。窓は真っ黒になってもたじゃないこれ出よう出よ
何か本当はソルシェラカップとかね、何か持ってきフィールドスタイル500はた。熊もいいか。なんか水分とか全部あるぞ。やばいでこの炎の流れが。これでもうちゃんと開けろ。開ける。ちょっと開けてみます。もうちょっとで麺ができます。だいぶここあったかいけどな。の方がいいかな。もうちょっと火が通った方がいいかな。そうお食べください。ありがとうございます。いける。辛いけどな。自分入れてなかったらどうか。辛いけど。体熱い。顔にも目の下にもなくなったし。熱いやな。うまい。マンゴーの丸中とか山直行ったらウンジョンで。開けます。開けます。